無常人人微妙法約千万語難足我今見聞得十字願解22と32を読んでいきたいと思います。22、日本語のページは142ページ。です。小獣以下、ちょっと一服すればいい。人間をちょっと一服したのが仏じゃ。人間が偉くなったのが仏じゃないぞ。Rest a while and everything will be fine. We simply need to take a short break. Being Buddha means taking a short break from being a human. Being Buddha doesn't mean working your way up as a human. リョウカン様がどこまでも涼しいのは手を使わぬからである。What makes Liu Kang so refreshing is that he doesn't fondle things. 人間というやつ、喜怒哀楽があって、それによって動かされている。それは平常心。二相堂ではこれ平常心と読むと習いました。ので、この。それでは平常心と読んでいきます。それは平常心ではない。平常心とは打ち方やめである。好きもなし、嫌いもなし、上手下手なし、よし悪しもなし、嬉しい悲しいもなし。これが平常心これどうということである。In everything, people follow their feelings of joy, angerSadness and comfort, but that's something different from everyday mind. Everyday mind means ceasefire, without preferences, without animosity, without winner and loser, without good and evil, without joy and pain. That's everyday mind.いかなるかこれ不古不来定の人、旧法曰く石用石庫に辞す、証券相番旧数、石の羊はガタガタ震えてもおらん、石の虎は食欲を起こして飛びかかりもせん。ここがええ、思いでないところで向かい合ってるこっちゃ。What sort of personStands on the ground where there's neither coming nor going. 九法 answered, The stone sheep versus the stone tiger. Sooner or later they get tired of staring each other in the eyes. The stone sheep won't flinch.The stone tiger wants to jump out of hunger. That's the point. Encountering things beyond thinking. ありのままが本当に定義。
手に入ったらどうか。それが思慮ということである。思慮とは思うことではない。思っても思わいでもということがありのままということじ ことじゃ。What do we have when we truly have a grip on things as they are? Beyond thinking, beyond thinking doesn't allow itself to be thought, no matter if you think so or not. Things are simply as they are. 一切空。ありのままが本当に手に入ったらどうか。それが非思慮ということである。思慮とは思うこと、あ、失礼しました。一切空というのは突き当たらず何ともないということである。何とかあるように思うのは何かに酔わされているのである。 All things are empty means there's nothing we can run into because nothing is really happeningWe only think something happening because we are intoxicated by something. いつもどんなことでも何ともないのが当たり前。この当たり前を取り失うておるのが迷いである。大抵は当たり前には見えぬ。大抵一枚かぶせて見ておるから当たり前でない。Nothing is ever happening, no matter what seems to be going on. That's a natural condition.Illusions means losing is natural condition. Normally, we don't recognize this natural condition. Normally, we cover it with something else. So it's not natural anymore.仏法というものはいずれにしても当たり前のことである。世間のことは当たり前でないことばかりじゃ。勝った負けた話し合いせねばならぬなど、みんな当たり前ではない。 The Buddha Dharma means the normal condition. Yet in the world, everything is unnatural. Domineering, succumbing, andEverything to this are unnatural. 負けることなし、勝つことなしということが大切じゃ。勝っても道を失わず、負けても道を失わず。ところが今のやつは勝っても調子づいて道を失い、負けても道を失う。金を持っても道を失い、金のうても道を失う。What's important is not to win and not be lose, not to lose. In triumph, not to lose the way, and in defeat, not to lose the way. Yet people these days lose their heads when they win, and lose the way. And when they lose it anyway. If they have money,They lose the way, and without money, they lose it as well. こうしてこうすりゃこうなるぞというのは、シャバの話で仏法ではない。要、人様の面倒を見ておくこともな、人事じゃあらへん。うちにも子供があることだで。こうしておけば、いつか子供が面倒を見ても、あ、子供が面倒を見てもらわんならんこともあるさかい。これがシャバの話である。何にもならぬことをただする。これは容易なことではない。これを行ずるのが信心脱落。脱落信心ということじゃ。If you do it like this, you get this result. That's how it works in the world, but not in the Buddha Dharma. Taking care of people isn't only for the other. I myself have children at home. If I take care forof them now, they can take care of me later. That's the logic of the world. Simply doing that good for nothing isn't so easy. Practicing that means dropping off
body and mind dropping、じゃ body and mind dropping dropped off。 登山に登り自ら火に投ずとは、思い切って自主意識の幻覚を投げ打つことじゃ。 Climbing the volcano, throwing yourself into the fire、that meaning decisively、throwing away the deception of your own consciousness。 煩悩というても喧嘩したり女を引っ掛けたり、そういう荒けないものは分かりきっているが、そんな荒けないものでなく微細な煩悩が問題だ。垢抜けしたところでなければならぬ。 Crude things like getting in fights and picking up girls are obviously among the passions. However, the real problem isn't these.But such、but much finer、passions. We have to concentrate on the detail. 心境にょにょ、もちもちしないこと、あっさりしておること、本来無一物が本来無一物たることじゃ。The mind is one with things as they are.Don't get stuck on anything. Be open. Where no single thing has ever existed, no single thing should ever exist. 本来ないものならいくらあってもいいじゃないか。無一物中無尽蔵。We can have as much of.That which has never existed as we like. Everything is contained in the place where no single thing exists. 古多藩の法あり、ざっと言うな、どんなのでもあるぞ。 Yes, many teachings exist, butThat doesn't only mean what you think it means. Everything really exists. 空とは何から何までということ。Emptiness means each and everything. どの芋ころ一つでも他人じゃない。どの茶碗一つでも他人じゃない。Every potato, no matter how small,has something to do with you. Every teacup、concerns you. 空とは空とも言わないのが空である。Pure emptiness is the emptiness that cannot even be called emptiness. 天国といえば天国という囲いができる。神も忘れた神。神すら失ったところに真の神がある。When you talk about heaven, you squeeze heaven into a frame. True God is the God who has forgotten God, who has even stopped being God. 神には直接の名がない。というが、しかし、することはできる。God has no name. He is at work in our life in the present moment. 宇宙いっぱいのものを、速根、速根、一切に尽くしていくことが三昧である。Offering that which fills the whole universe to everything in every instant, that's サマーディ。仏法では一切りの一はない、あり切りのありもない、無切りの無もない。仏法では一即一切、一切即一であり、無即是無、
無足で言ううである。 In Buddhist teaching there isn't any one that's only one any existence that's only existence or any nothingness that's only nothingness。In Buddhist teaching, one is everything, and everything is one. Being is nothingness, and nothingness is being. 誰やらが数学者に1というものがあるのかと聞いたら、実は数学では1というものがあることにして、それから先の話じゃげな。仏教では1というものはない。2は1によってあり、1もまた守ることなかれ。1即1歳、1歳即1である。Someone asked a mathematician once if the number one really existed. The answer was that as a matter of fact, mathematics only operates on theAssumption that the number one exists. In Buddhism, we don't even assume the existence of one. It's said to exist because of one, but don't hold onto this one either. One is everything. Everything is one. にょにょとは三世十方、微塵も狂いのないことである。As it is means that there isn't the least confusion to be found anywhere in the entire universe. どこでも天地いっぱい、いつでも、Each place fills heaven and the earth. Every instant is eternal. 人生の素晴らしい一刹那をいつでも今ここに活動することが仏道の行ということである。To practice the way of Buddha means to completely live out this present moment, which isOur whole life, here and now. 修行とは積み上げるものではない。何者も手段というものはない。どの生活も仏行でなければならぬ。飯を早う食うて座禅するのがいいのではない。働くために飯を食うのでもない。当たり前に食えばいい。ただ飯の時は飯切り。Practice isn't something that you can pile up. Don't make it into a fool for anything either. Every aspect of daily life has got to be the practice of Buddha. It isn't good to wolf down your meal in order to practice. Afterwards, we don't eat in order to work either. Just eat naturally. During your meal, just eat. Eating is practice. 修行サイドとか修行とかそんなおかしなことを言われても、手の舞い足の踏むところどこでも。行き着くところ行き着いた物腰になりさえすればいい。Don't say strange things like the salvation of suffering beings. Religious practice, everything is all right as long as everything you do with your hand and feet is done with a resolved.Solid comportment. あんだけど喜
び、楽しみ、落ち着きであると面山和尚が言っている。行き着くところへ行き着いたのが安楽である。することをまっすぐにするのが安楽であり落ち着きである。面山 says that、peace and happiness means joy and pleasure and else peace、peace and happiness means、following through to the end、so、through to the end、doing things directly is、peace and happiness。 This is what is meant to by ease。 何か自分に手形を持っているなら仏法ではない。空手元凶でなければならぬ。空手であればなければ何ぞの癖がついているわけだ。仏法の極意は何の手形もなしに出発せいというこっちゃ。As long as you are holding your、checkbook in your hand, you are not in Buddha's teaching. You've got to go home with empty hands. When your hands aren't empty, you are holding onto your habit.、The essence of Buddhist teaching is setting off on the way without any sort of checkbook.すべて取り合わぬのが観無常である。 Recognizing impermanence means not snatching up anything for yourself。 現実とやかましゅう言うけれど、現実といって決まったものではない。諸行は無常である。 You speak loudly of reality, but reality is nothing fixed.Everything is impermanent. 過去心不可得、現在心不可得、未来心不可得とは、過去はどこにある、現在はどこにある、未来はどこにあるというこっちゃ。Past mind cannot be grasped, present mind cannot be grasped, future mind cannot be grasped. That means.Where is the past? Where is the present? Where is the future? 過去心不可得とは、過去は過ぎ去ってなし。現在心不可得とは、現在はとどまらず。未来心不可得とは、未来は今だ来たらず。無常を言うのである。Past mind cannot be grasped means that the past is already past and doesn't exist anymore. Present mind cannot be grasped means that the present never stands still. Future mind cannot be grasped means that the future hasn't arrived yet. In short, isThought it all means impermanence. 如何なるか無想定。無想定でないものはない。さりとて無想を固定すれば有想である。逃げたり追ったりせぬのが無想じゃ。There is nothing which isn't based on framelessness. But when we try to hold formlessness still,It becomes form. Formlessness means not running after and not running away. 皆、天道、妄想して、泣いたり笑ったり、怒ったり、喜んだり、祝賀会をやったり、拗ねたりしている。天道さえしなければ何ともない。そこで、よく頭をあんまして揉みほぐし、天道のないところで見なければならぬ。Everybody is fluttering around in foolishness. People weep, laugh, are upset or happy, congratulate themselves or pout. When we stop fluttering, none of this
remains. To do this, we've got to message our hand. We've got to relax to be able to see things without fluttering.頭の皮がサボテンの、ザボンの皮のように厚いと何でも入らない。兵隊、軍人のように単純な頭だと伸びが効かない。何でも入る頭。宇宙いっぱい何でも入る頭。それを無浄土という。If your head has skin as a thick a grapefruit, thick as a grapefruit, nothing can penetrate. If your head is as simple as a soldier's, you lack flexibility. Your head has got to encompass everything, the entire universe. That's the supreme way.座禅すればいいと言うても腹が減るから飯も食わねばならぬ。金もなくなるから宅発にも行かねばならぬ。ところがややもすると一本調子になりたがる。しかしいくら良いことでも一本調子ではダメじゃ。一切のものにとらわれぬことじゃ。自在無下の問題である。 Even if we say that just practicing zazen is enough, we still have to eat when we are hungry, and when our money runs outYou've got to go begging. But if you are not careful, you'll make a routine out of that. However, good what we do is as soon as it becomes a routine, it isn't any good anymore. We mustn't hold on to anything. It's a matter of freedom andIndependence. 仏道が型になったらおしまいじゃ。 Don't squeeze the way of Buddha into any frame. 差別のわからぬのはバカだし、差別が気になるのは凡夫だ。 A person who doesn't recognize differences is anIdiot. A person who is constantly bothered by differences is an ordinary person. 沢木さんのかわいいところはいつでも提灯屋の佐伯になれることだ。さあ出発という間際にたくさん紙を持ってきて短冊何枚、色紙何枚書いてくれと言われるときなど腹の立つ時もあるが、たちまち佐伯が日暮れにたくさんの注文を受け取った。その時のつもりになって書く。空財布で戻れば、ヒスのお袋が待ち受けていて、五寸釘を刺されるような気がした。そんな日暮れに注文を受けた時には、腹は空いていても嬉しかった。A talent of mine is that I can always go back toBeing Saikichi the errand boy, I was when I was little. When I am about to leave on a trip and one more person comes with a pile of paper for me to fill with calligraphy, I can something get a bit angry. But then I threw myself into it like in the days of Saikichi, the errand boy. In those days, when I came back home from a long day without any money and without any orders, I shook in fear of my hysterical stepmother waiting at home.As Saikichi, I was glad for every order, even when I had nothing in my belly.
以上が22です。この22は秀作さんのタイトルにはもう少し爽やかに生きたいと願うあなたへという人に、沢木老師ならこんなことを言うのじゃないかということで、まとめてありますが、最初の方は大体が損得感情の思いに振り回されないこと、そして思いの手放しを言われているように思います。病状心これどうとか、咳をせっこに実す、石の羊は、ガタガタ震えもしない、石の虎はお腹が空いたからといって、獣に飛びかかることもしない、ただじっとしている、これは、取りも直さず自分の思いに振り回されていない象徴の例えのことです。そして、ずっと読み進んでいくと、一切食うというのは突き当たらず何ともないこと、何ともないということである。一切食う、すべては食うである、エンプティネスというのは何にも、引っかかるものがない、何もぶつかって、自分の行く道をこう邪魔するものもないと、というのは自分の思いを手放すということだというふうに言われていると思います。で、ずっと読み進んでいくと、途中から空とは何から何まであるまでであるということ、空とは空とも言わないのが空であると、ちょっとややこしい感じの内容になってきます。それの意味はその真ん中で、どの芋ころ一つでも他人じゃない、どの茶碗一つでも他人じゃないというところに、一つ、ポイントがあると考えました。このどの芋ころ一つでも他人じゃない、どの茶碗一つも他人じゃないということは、その後に続く宇宙いっぱいのものを即根即根一切に尽くしていくことが三昧である、また仏法では一切りの一はない、一足一切一切即一というふうに、書かれて、一足一切という話が出てきています。これは何を言っているかということを考えてみますと、仏教の一番基本的な教えの中身、お釈迦様が悟りを得られた時に、竹の明星を目にして、お釈迦様が言われたとされている言葉は、我と大地、宇宙と同時浄土、三千草木ことごとく皆成仏ということを言われたと、されています。この内容は、取りも直さず、因縁起承、縁起という話に、なっているのです、縁起というのを改めて、勉強してみると、
いろいろ小難しく説明されているものもいろいろあるんですけれど、その中で一番大事なことは何かなと考えたときに、縁起というのは、縁起というのは自分一人で生きているんじゃないぞということだと思いました。道長さんがあそこにも書いておられますけれど、普段は私たちなんとなく見える自分しか見えないし、分かる自分しか分からないし、言葉で表したものしか理解しようとしないんですけど、私たちは一人の人間がいて、他の人がいて、この人もいて、たまにはこんな人もいるし、こっち向いてる人もいるでしょう。でもこれはみんな、見たら全く別々の人なんですけど、一つの世界に生きている。しかもこの人一人では絶対、単独では、生きることもできなければ、一人でいることもできない。それはどういうことかというと、一つはまず呼吸しないといけない。人間生きていく時には息を吸わないと多分たちまち死んでしまいます。もし息をしなければすぐ死んでしまう。もう私はもう亡くなってしまう。いずれにしても亡くなってしまう。だけど息ができているのはなぜかと考えたら、私たち酸素を、この見えない空気中から酸素をもらっている。じゃあこの酸素はどこから来たんだ。さあわからない。よく言われるのは、植物の光合成で二酸化炭素を取り入れて、酸素を出していて、でそれによって私たち生かされて、頭で理屈で考えればそうなんですけど、でもわからない。街中にいて緑ないところでどうやって酸素があるんだと私はいつも不思議なんですけど、本当に息を止めたらもうたちまち、多分1分もう持たないですね。すぐ苦しくなってやらないと私たちは生きていられない。そういう不思議な世界に私たちは住んでいるっていうか生きているように思う、私はそういう感覚があります。誰がこの酸素を持ってきてくれるんだろうっていうふうに。確かに病院で使う高濃度の酸素は人間の知恵で、こんなボンベに入れて高濃度にして、それを普通の酸素と混ぜて患者さんに酸素をあげることはできるけど、でも大元の酸素は一体どこから来ているのか。いや、もしか、私はあまり、理論的なことはわからないんですけど、おそらく科学者が自分たちの知恵を尽くしても計り知ることのできない世界があると思っていて、それがこの生かされている世界だと思うんですね。英語で言うとユニバース kind of、 なんて表現していいかは分からないんですけど、多分、自分一人では生きていけない。絶対人と、しか生きていけない。特に人間は社会性の生き物だというふうにも言われていますので、絶対一人でどんなにあいつがと、私が思っても、私一人だとたちまち行き詰まってしまいますね。今日の生活に本当はその行き詰まるところも乗り越えるぐらいの精神力欲しいんですけど、そこは
どっしり座ることだと沢木老師が言っている、ところですけれど、この大きな世界の中に生かされている私たち、実は安藤さんの絵じゃないんですけど、実はみんながつながっている、見える鎖でつながっている場合もあれば、見えない鎖、これは見えるな、見えない鎖でつながっている場合もある。この人とこの人は見えるけど、この人とこの人は見えない鎖でつながっている、という、もうちょっとシンプルに、考えると、安泰寺の頂き物、毎年毎年、リンゴを送ってくれる人がいます。この方は私もお会いしたことがないし、その方からしても今安泰寺にいる修行者は誰一人知っている人がいないけれど、その人は毎年毎年リンゴを送り届けてくれる、そうですね、もし、私たち、まあ、それぞれが誰かに贈り物をしようと思ったら、まず何をしようか考えるでしょ。そして、あ、多分安泰寺だったら、果物なんか、じゃあリンゴにしよう、リンゴにしようと思った時に、リンゴを買おうと思っても結構高いんですね、お金もかかる、そしてさらに送料も払って、あの、自分の知らない、人たちが安泰寺で修行しているっていう思いの中で、お金を払って送ってくれる。まあ 5,6,000 は普通に飛ぶと思います、全部払っても。私がそれ、ここで修行している人が、安泰寺から出て、あの、安泰寺にそんな毎年毎年、自分の時間とお金を使って、あの、じゃあ何か送ってあげようという思いになれますか、という、私は自信がないと思いますね。あの、そしてもう一人別のおばちゃん、いつもいろんなものを送ってきてくださる、時には私たちもちょっと使えないものも送ってきてくださる、ただいつも心を込めて、あの、きれいに、あの、包んで、そして、お布施も添えて送ってきてくださる。そのおばちゃんは全く安泰寺の人たちのことを知らない、ただ、まあ、道長さんを縁にして、あの、ネルケモホさん素晴らしい、あの、ネルケ先生 のところで修行してられる方に、あの、ぜひこれを使ってもらおうという気持ちで、毎回送ってきてくる、大体月1回か2ヶ月に1回は送ってきてください、定期的に、それもいろんなものを集めては、あの、梱包して、あ、郵便局に持ってって、そして郵便局から安泰寺に送る、それもお金が必要、一箱送るでも1000円以上はします、必ず。で、お金の問題じゃないんですけど、ただそういうふうにして、みんな知らない私たちのためにいろんなものを送ってきてくださる、ということは、私たち知らないけれど、例えばジョンさんが、ジョンさん、こう、リンゴを食べた、リンゴを食べる、知らないこのおじさんからリンゴをもらったジョンさんを食べる、リンゴということだけは事実としてわかるんだけど、このリンゴの背後にこのおじさんの姿はジョンさんに見えてるかどうかっていう、それが一つには縁起、あの一番ポイントじゃないかなと思います。私たちはいつも、まあ、砂糖も醤油も使ってる、砂糖と醤油は食ってないけれど、
キッチンでね、もう別に制限なくジャバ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 使える、もうとてもありがたいことだと思います。それは私たち別にお金払ってるわけでもないけど、ご飯が毎日食べれる、しかもお腹いっぱい食べれる。わ、なんでお金も払ってないのに私たち食べれるんだ。確かにサムで米育てたりしてるけど、でもまあこの時期は今年のお米は食べれるけれど、やっぱり前の年の人が、その前の年の人たちが一生懸命草取って田車をして、まあ同じような私たちとがやってることと同じことを、大変な思いをして、夏は暑い中草刈りをして、育てた野菜お米が今私たちが食べれる。そしてそれを電気を使って、もしくは薪を使って、そして塩、砂糖、調味料を使って私たちは料理して、朝食べたみたいに、そしてさらに天祖さんが工夫して料理をしてここに出てくる、その一つの、今朝は何でしたかね、じゃがいもの煮物、人参人参人参ばかり書いてある人参、そして椎茸、それもファビアンさんが冬の間そこから取ってきて干してくれた椎茸、マッシュルームマッシュルーム煮物、今日の朝煮物が並びました。煮物が並んだ、その煮物の一皿のがここに来るまでには、いろんな人の関わり、それは人だけじゃなくて、いろんな、植物が育つには太陽が必要、もう太陽なかったら絶対育たない。もうこれはなんか本当に田んぼ畑をしてるとすごく感じますけれど、太陽がなくてはダメ、そして水がなくてはダメ。まあここは幸い水はたくさんありますから、いつも雨が降る、雪もたくさん降る、水はいつもたくさん思う存分使わせてもらえるのは本当にありがたいことですけど、水もいる、そして肥料もいる、土もいる。でじゃあその水は誰が作ってくれたんだ、私たちが飲んでる水はどこから来ましたか。確かにダム掃除してダムから来ました。じゃあダム、あんな立派なダムを作っ、なんであそこにあるんですかとなると、40年前の安泰寺の、道長さん、まあその時は渡辺浪士でしたけど、渡辺浪士はじめもう多くの若い運水さんたちが汗水流してあそこでコンクリートをあそこまで運んでダムを作った、誰だらって名前が書いてありますけど、でそういう人たちのおかげで水が飲める。ただダムがあっても水がなければ私たち水にありつけない。ライフラインとか言って、何か災害があると水道とか、あとガスとか電気とかっていうライフライン、私たちの命の綱なんですけど、特に水はすごく大事と言われてます。いや実際大事です、が、なんでダムにたまるのか、それもまあ科学的に、いろいろあれして、その理屈は言えるんですけど、その理屈だけではじゃあ誰がするんですかという、いつもそれは考えるんですけど、もう考えても考えつかない。誰が雨を降らしているのですか、まあ、人工的に雨を降らすことも可能らしいですけど、まあ、それもほんの一部だけ。すごく私たちはこういう大きな力の大きなものの力によって生かされている、生かされている立場にあるというのが私の縁起の一つの見方です。じゃあこの大きな力とは何か、まあ、時には仏とも言えるでしょうし、
神とも言えるでしょうし、それから大自然という表現もできるでしょうし、まあ名前をつければ何にでもできるけれど、この大きな力によって生かされている私たちがいる。それはどの人も同じ。呼吸しなくていい人間はいない。動物も呼吸が必要。まあ呼吸しなくてもいい生物はいますけれど、これがこの縁起の世界で言われるものは、こう生きているものだけじゃないですね。植物とかそういうものだけじゃない。あ、このストーブ一つにしたって、夜間一つにしたって、なんだろう、石ころ一つにしたって、あの瓦一枚にしたって、全部つながりがあって、お互いに依存し合って生きているっていう、生きているというか、あ、生きているという、そこにあるということが、あの仏教で言われる縁起の世界なんですけど、まあ、私たちの日常で、ポイントとして、学びたいのは、その自分一人で、全てを賄いきれないはずです。例えば安泰寺、なんか安泰寺の生活の中でも係がいっぱいありますけれど、まあ、もうすぐまたこの係も新しい、また考えないといけないんですけど、この係にしたって、何がありました？天蔵、一番最初、あ、鹿、チコ、天蔵、いただき物、止水、日誌、通す、ゴミ、タオル、掃除、田んぼ、畑、電気柵、森林巻、全ガーデン、本堂、鶏、肉処理、図書、銀行、これ全部を持って安泰寺。少なくともこの係が鹿だけがそれでいいっていうわけじゃない。チコだけでいいってわけじゃない。じゃあ田んぼ係だけでいいかって言ったらそうじゃない。まあ、特に、分かりやすいのは田んぼと畑、相互にちゃんと、関わり合わなければ水の取り合いになってしまう。そして、肥料のトイレのタンクだってきちんとうまく関わり合わなければ、まあ、それも取り合いになってしまう。でこの係が全部で安泰寺の生活を作っているというふうにも、考えられると思います。そしてもう一つ、自分一人では生きてなくてずっと自分の知ら見えないところで関わり合ってる、関わり合って私が今ここにあるっていうことの一つの、もう一つの例えを、私は今日は何年前になりますか、これ血脈、得度するときに安泰寺ではこれを自分で書かないといけません。得度する、自覚を持ちましょうということだと思うんですけれど、これが血脈、血脈は 何ですか。これですね、これは得度の時にね、私はお坊さん、ちゃんと仏道に入りますというこういうものを書きます。あ、天教さん書いた、はい、あ、そうです、書いた。で天教さんも多分持ってます、こういうものを。まあ自分で書くところもあれば自分で書かないところもある。これはですね、はい、ここはお釈迦様、ブッダ、シャキャムニ、スタで、ここマカカショ大王将、アナンダ大王将はよく聞く名前ですけど、ショーナワシュ大王将、ウバキクタ大王将、ダイタカ大王将、あんまり知らない名前もたくさんあります。あ、しまった、私何番目だったか、ですけど、これがずっと一つの
LINE で全部つながっているんですね、これ。それでずっとつながって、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 ここが、どこだ？ここ、江野さんでしょ？で、私線間違えてたりしない。で、ずっと行って、ここに道元禅師がおられます。ここに江城さんがおられます。この随文記の江城さん。道元禅師の上は、如浄禅師、あ、ここに如浄禅師がおられます。これ全部一本の線でつながっているですね。で、如浄禅師から江城さんに行って、ずっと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 こう行って行って、まあずっとこう一本の線でつながっていて、これはここに、沢木老師はここです。そして内山老師、渡辺老師、宮浦老師、そして、道長さんで私です。エコーがここにいます。で、これがまたこの線はお釈迦様につながっているという、これは血脈といって、家系図なんて英語ではちょっと分からないなんだ、ファミリーなんとかファミリーツリー、ファミリーツリー、というのです。私が知らない人がいっぱいいますけど、その人たちもちゃんとお釈迦様の、法を継いで、ダーマトランスミッティって、みんながあのお釈迦様の教え、本当の意味で教えを継いでここまでやってきたんだっていう、だからこそ今私がこうやって修行ができたり、仏教の勉強もできるし、いろんなことを知ることができるという、血脈、私一人でここまで来れたわけじゃない、いろんな人の、つながりがあって、今私がここにいるという、私の縁起の理解というか、その縁起を自分のもの、自分の生き方に、学ぼうと思えば、そういう側面で、みんなに、生かされて生きているっていう、一つのこれは例えます。もちろん安泰寺の修行生活にしても、まあ私みんなにいろいろジョンさんにこうでしょああでしょとかいろいろ文句を言います。ところが私一人では修行ができない。私一人だと修行にならないんですね。なぜならないか、まあ一つには、自分一人だと自分が好きなように時間を過ごせばいいから。今私がやりたいから、じゃ あの掃除しようかとか、今私サブしたくないから今日は休みにしようとか、それでは一向にこの縁起の方もわからなければ、自分を手放すということもわからないと私は思います。それはジョンさんがいて、まあ、例えば今朝ジョンさん、ここはこれはここに置いといてよってこのペンのことを話しました。なんか分かってなさそうだったから、ちょっとしつこめに言う、私分かった、なんて言ったか分かったってしつこくジョンさんに言いました。でもこのジョンさんに私言ってるようだけど、言ってる私がまたなんかこうリフレクトして自分に、自分がちゃんとできてるのかというふうに思うわけですね。例えばそういう毎日の小さな場面、小さな出来事が、私を修行させてくれている。それは一人ではダメで、例えばみんなが一番はこう一緒に修行する人がいて、私が修行できるというふうにも言えます。そして安泰寺の生活では私たち田んぼをしたり畑をしたりします。でもいつもいい天気の日ばっかりじゃない。特にこの辺りは雨の日も多い。じゃあ雨の日にはどういうことをしといた方がいい。例えば雨が降るから、じゃあ種まきしとこうとか、雨が降るからもう稲刈りはちょっとできないねって、稲が乾くまでとか、
あのいつも大自然の中で私たちはあの自分たちが今やりたい、明日接心だから今日やっときたいけど今日は雨だよできないよっていうこう、悶々とした、なんでできないんだと悶々とした気持ちになる。それはまたあの自分を立ち止まらせてくれる。この悶々とした気持ちは何なんだという、あ、自分を手放してない、いいじゃないか、まあ、あの次の天気の時やれるようにやったらいいと、今日明日は接心、明日は晴れでもとりあえず接心をするんだという気持ちになれる、ですね。私一人では安泰寺の修行すらできない、ですね。ということが縁起のポイントだと思います。で、縁起ということで一番最後にあの私たちが学ぶべき、最後じゃなくてもいい、この、修行の中で、そしてあの仏教のその経典、まあ、道元禅師のテキストとか沢木老師のテキストとかから、もしくは道長さんからの直接の、教え指導から何を学ぶのかということは、最終的にはあの天祖教区にありますね、起心老心大心ということではないかと私は思っていて、起心老心大心、何でしたっけ英語で、起心ジョイフルマインド、and then parental mind、 and magnanimous mind、 っていう、私たちの中の心を、育てる、成長させるということがその、仏教の修行、まあ、禅の修行ではないかなと私が思うところです。ということで、ですね、その今のところで、まあ、あの沢木老師いろんなところで同じようなことを言われてますけれど、やっぱりいろんな一つのことがいろんな方面から言えるということで、沢木老師の、言葉の一つを取りまして、今日は縁起の話、ここでは縁起の話を私はピックアップしました。では次に参ります。次は32です。テキストでは208ページです。この身このままで仏というあなたへ、石川五右衛門が、石川や浜の政子は尽きるとも、世に当人のネタは尽きまじと、当人根性は天地いっぱいに満ち満ちていることを歌っておるが、しかし五右衛門の真似をして行じない限り当人にはならぬ。仏性も質仏性、天地いっぱいに満ち満ちておるが、仏の真似をして行じなければ仏にはならぬ。石川五右衛門 said、 Even once I have、disappeared and all sand has、washed into the sea, the seas of、debris in the world which will never be exhausted、As long as we don't act like Gozaemon, Goemon, we won't、become thieves. It's also said that all things have Buddha nature and that it completely
penetrates heaven and earth. But as long as we don't act like a Buddha, we don't become Buddha. 我と仏と仏好きの仏行を行ずればこそ仏なので、アホ行をすればアホじゃ。When you inseparable from Buddha, put Buddha's activity into practice, only then are you Buddha. And when you act like a fool, when you are fool, 明々の自分の生活の態度で仏が現れる。It's only in your approach to life that Buddha appears.即身是仏と言うて、俺が仏だと思えば俺は仏なのだなどという。そんなバカなことはない。そんな言い分を自念下道という。このマッチの中に火が入っておると言うても、これを吸って火を出すことを知り、事実すらねば火が出ない。マッチ即火とは言えない。主せざるには現れず、生せざるには売ることなしじゃ。修行が悟りなのである。Some say, this mind is Buddha. That means that when I think that I'm Buddha, then I'm Buddha. Have you ever heard such nonsense? Theories like this are called the naturalistic heresy. You can say that much contained.Fear, but if I don't know that I have to stick the match and strike the match, and if I don't actually do so, I won't have any fire. You can't say that the match itself is fire. If it is not put into practice, it doesn't appear. If it is not certified, you cannot receive it. Practice is realization. ここに石油ストーブがあっても、マッチ一本が張り込まねば暖かくならぬ。みんな仏性があると言うても、あるだけでは何ともならぬ。仏性に火をつけねばならぬ。また風性成就、無所不修、天地に風性が満ちていると言うたって、扇を使わねば風は起こらぬ。因縁自節、若年少所、刻々の仏性が因果をくらまさず静かで明らかなこと。Even if I had a gas stove here, as long as I didn't light it with a match, it wouldn't warm up. Even if we say that everyone already has Buddha nature, by itself doesn't help us at all. We have to light the fire of Buddha nature. It is also said the nature of wind is eternal and omnipresent. There is no place where it doesn't penetrate. Even if the nature of mind penetrates heaven and earth, as long as we don't use a fan, the air won't move at all. At all times, cause and effect lie silent and clear before us. A long time ago, believer approached the monk.
昔学信上人のところへ一人の信者が来て、私は念仏申しとはありませんが、念仏申したくなるまで待っていてはどうでしょうか。学信上人は、お前のような生蔵なものが念仏申したくなるまで待っていたら、一生涯念仏申したくなるようなことはあらへん。念仏申したくなくとも、申したくとも、申したくのうても、申しゃっされ、それを、そして歌を一首読んで与えられた。心して弾けばこそなれ、霧深き。秋の山田にかけし、なるこも。仏道は行である。A long time ago, a believer approached the monk Gakushin and asked him, At the moment, I don't feel like calling Buddha's name. Wouldn't it be better if I waited, until I felt the urge to do so? Gakushin's answer was, When a good-for-nothing like you holds off, calling Buddha's name until he felt like it, he could wait his whole life. Whether you feel like it or not, just call out Buddha's name. And he appeared a poem to his, added a poem to him, this. Only when you pull on the cord in the deep autumn fog, with all of your heart, does the bell sound in the rice paddy on the mountain? The Buddha way means practice. 座禅すればこそ、神仏及び衆生これ三無差別である。無差別である。Only because we practice Zazen is there no difference between mind, Buddha and all beings. 仏像や仏画が仏なのではない。仏画や仏像を仏とするなら偶像崇拝だ。そうではなく、仏教では時々仏の無相の意義が仏なのである。だから自分の無相の意義、座禅や袈裟が仏なのじゃ。しかんめしくい、しかんさむ、しかんてんぞが仏である。In Buddhism, the formless posture of each individual thing is Buddha. My formless posture, my zazen and my kesa are Buddha. Just eating means, just walking, just cooking, all that is Buddha.仏法の中に信心を投げ込んでしまう。それが無所得の上昇人である。何者をも求めず、何者をも逃げない。それが無所得の上昇人である。The expression constant effort without profit means throwing your entire body and mind into the Buddha's teaching. Not yearning for anything, not running away from anything, that'sConstant effort without profit. 仏とは仏行を行ずる人を言うのである。A person who puts a Buddha's actions into practice is called a Buddha. Movement, 行もまた禅、座もまた禅、五目道場大安念。一切の生活の働きが禅の世界であり安らかなこと。これを仏が言うから真実である。これを凡夫が言うと大変な間違いとなる。Movement is Zen. Sitting is Zen. In speaking, silence, walk and rest, the body finds peace. Because a Buddha says it.It's truth, but when an ordinary person says it about himself, at least to disastrous misunderstandings. 煩悩即菩提、
凡夫即仏、その身そのままと言うても、凡夫のその身そのままならやはり凡夫じゃ。そうではない。凡夫が凡夫を忘れた。その身そのままが仏だというのである。Illusion is awakening. Ordinary people are Buddha. You might think this means with my body as it is. But it isn't like that. An ordinary person with his body as it is, in the end, is nothing more than an ordinary person. Correct would be the body in which an ordinary person forgets the ordinary person is as it is, Buddha. 三害を実相と説くには三害とがなし。三害を固くという時にはとがのみあり。When the three worlds are taught as the form of the truth, there is no fault in the three worlds. When the three worlds are taught as the house on the fire, when there is nothing but fault in the three worlds. 仏道の中から見ればこそ仏道なのじゃ。Only when you look at the world from the point of view of the Buddha way, will it appear as the Buddha way. 極寒を極寒として働かすのではなしに、仏さんにもらってもらうのが仏道の行である。Practicing the way, the Buddha way doesn't mean stirring up your karmic feelings. It means being accepted by the Buddha as an equal. 我々は仏の時間空間をよく知らねばならぬ。凡夫の見た通り、聞いた通りではない。凡夫の思惑通りではない。You've got to understand what time and space is for a Buddha.It isn't how an ordinary person sees and hears things. It doesn't fit into an ordinary person's scheme of things. 人間でない方から人間の方を見直してみなければ、どうしても本当のことはわからない。If you don't ever take a fresh look at the human side of things from this completely different point of view, you can't possibly understand. たとえ現実のお釈迦様を見ても、凡夫が見ればダメである。唯仏余仏、仏眼を持って仏を見るのでなければ。Even if you could actually see Shakyamuni Buddha, it would be meaningless if you only saw him with the eye of an ordinary person. Only a Buddha together with a Buddha. You've got to see Buddha with the eyes of a Buddha. 人間の考える仏は仏ではない。Any Buddha that humans haveThought up into a Buddha. 仏が無限ということは非上層という意味である。量の大きさではない。When we say Buddha is unlimited, it means that he is beyond any fixed form. It isn't a measurement of his size.極めて物分かりのいい、明るい、とらわれのないのが仏である。それを今の世間では、仏といえば縁起の悪い、暗いものとばかり思うておる。Buddha is sharp-witted, cheerful, and free of attachment, nevertheless, lots of people these days think that Buddha is dreary and unlucky. 三昧とは、自称少女ということで、
ポンプと仏との続きの透明なることである。サマーディ means the pure clarity of your own nature. It is that which transparently binds ordinary people with Buddha. 非上層の中には凡夫も仏もありません。この非上層、間違えました。非資料の中には凡夫も仏もありません。この非資料を実習、実行するのが座禅である。In beyond thinking, there are neither ordinary people nor Buddhas. Beyond thinking is true practice and true activity. Zazen is beyond thinking put into practice. 割り切れぬものをこそっと入れるのが非資料であり、仏法である。だから仏法は物足りぬものに決まっている。その物足りぬとは煩悩が物足りぬのである。Any remaining doubt we might have secretly swallowed by beyond thinking, by the Buddha Dharma. Yet for ordinary people, the Buddha Dharma is still unsatisfying. It doesn't satisfy ordinary people's need.凡夫が仏道を行事、座禅するのだから、混じり気のあるのは当たり前じゃ。しかし、温水の側準備を取り、花を取る鉢は横を損せず。で、凡夫は座禅を少しも傷つけず、座禅の功徳を炎上する。Because it is an ordinary person who is practicing the Buddha way and doing zazen, naturally it isn't pure.Nonetheless, it's like the heron who does not change the taste of the water, taste of the water it drinks, and like the bees who do not harm the smell of the flowers they visit. In the same way, the merit of zazen are perfect.Without an ordinary person being able to harm zazen in the least. 我々、凡夫と決め込み、修身の箇条書きみたいなもので修養をするのを仏法と思ってるから、当然見当外れとなる。仏法の本筋は我々みんな仏だということである。さりとて未仏母大神のものが即身是仏であるはずがない。 Some think following the Buddha Dharma is to start out as ordinary people, and when follow some moral plan to improve themselves, how foolish! The first principle of the Buddha Dharma says that we are all Buddhas.But if someone has never aroused the mind of awakening, how could we say that his mind is as it is Buddha? 以上です。ここでは、好みこのままで仏。という人へ沢木老師ならこのように言うだろうということで、ここには凡夫、凡夫のその身そのままなら凡夫のままだよ、そのままでは仏ではないよということを言われてますね。で、凡夫が凡夫を忘れた、その身そのままが仏である。そしてじゃあ仏になるにはどうすればいいか。仏の真似をして行事なければ仏にはなりませんよと沢木老師は言っています。そして仏と仏好きの仏行を行ずればこそ仏というふうにも言っています。そして、まあこれは
まあ、このままで仏っていいんだからこれでいいでしょうみたいなことを言う人に対しての沢木老師の言葉です。でもさらに、掘り下げていくと、仏教の本筋は我々皆仏であるが、未仏母大神のものが仏であるはずがないというふうに、まあ、一番最後のところにこれが持ってきてありますけれど、私たち、よく、まあ、そのみんながそれぞれ仏性を持っている、あの、まあ、ちょっと話はあれですけど、この縁起のこの世界も仏性があるということもこれ全部つながってますね。多分この煮物も仏性あり、リンゴも仏性あり、ジョンさんも仏性あり、このリンゴくれたおじさんにも仏性あり、そして、夜間にも何にも仏性があるんだというふうに言っていますけれど、人にも仏性はみんな備わっているということですね。だからきっとこの人は、私仏性があるって、みんなそれぞれ仏性があるって言うんだから、仏なんだからそのままで、いいでしょっていうふうにも考えられる。と思いますけれど、沢木老師はそんなバカなことはないと、それぞれ仏性を持ってても未仏母大神、発心していない人が仏であるはずがないと、そんなものは あなたみたいな人はまだ仏じゃないよということですね。まあ、少し、話すと未仏母大師だから発心ですね。発心、私もいつかの輪行にもこのテーマが私にあったんですけれど、発心とは何ぞや、自味徳道先祖他の心とかいろいろ、まあ、よそから借りてきた言葉を私もこの輪行で喋ってましたけど、要は何かって言ったら、仏母大師というのは要は腹をくくること、腹をくくる、まあ、日本語で腹をくくるって言いますけど、なんか英語であったような気がする、腹をくくる、それはどういうことかというと、自分を手放す覚悟、覚悟ですね。あ、前回の、前々回か、一番最初の輪行で、覚悟ということを言いましたけど、覚悟をすることが、自分を手放す覚悟をすることが私は発心だというふうに、理解しています。ちょっと英語があまり話せないので、また漢字で書くと、これは前の私の輪行で覚悟、これは悟り、悟り、悟り、悟りですね。覚悟をすること、覚悟をすること、覚悟をすることだと。自分を、それは何かって言ったら、自分を手放す、自分を手放す、小さな自分、なんて言ったっけ、この前天京さんが、エゴマインド、あ、違う、なんかエゴセルフって言った、ユニバースセルフって言った、ああそう、この覚悟は何かと言ったら、そのエゴセルフを手放す、手放すは何だっけ、レテンドゴー、そうそうそう、手放す、ありがとうございます、
エゴセルフをレディングゴーエゴセルフが、kind of この覚悟だと私は。それは equal enlightenment. This is also meaning enlightenment. Enlightenment. あ、awakeness か、こっちは。これが enlightenment ですか。英語では。なので、沢木老師は、この、三保坪大臣の人が、この覚悟がない人は、仏とは言いませんよと。私は言っていると、解釈しております。ここの部分、です。で、じゃあそれでは何か、私たちはそもそも仏を持っている。まあ、図に書いちゃうとなんかあれなんですけど、一人の人間が、ここにはエゴセルフ、あ、間違えた、セルフ、セルフもあれば、何、ユニバース、ユニバース、セルフですか？で、英語で言うのかな、物性もあれば凡夫もある。まあ日本語で言うと、こっちは、まあ、凡夫。こっちは、まあ、仏性と言えると思います。両方が一人の人に持っている。いや、私も持っていれば、天教さんも持っているし、まあ、道場さんも持っている。それを、これを、How we live? 私たちがどのようにそれを、使っていくかっていうことが、あの、問われているんじゃないかなと。私の、レベルまでこうずっと、焦点を当てていくと、そんな風に思います。で、この中には仏性に火をつけなければ現れないと。まあ、現状公案の有名な、あの、こう、扇子の、いくら、その、風、空気があるといっても、扇子を仰がなければ風は起こらないんだよっていう、まあ、例え。あと、沢木老師はマッチ、ストーブに、火があるといってもですね、あ、石油ストーブがあっても、マッチを吸って、火をつけないとストーブは暖かくならないというふうに言ってます。まあ、これはこれと同じ、意味合いで言ってます。私が以前思ったのは、自転車、バイク、もし自転車を夜乗るとき、自転車を漕ぐと電気がつくでしょ。知ってる？ライト When you driveRight. The bike in the dark. If you 何こぐ pedal. If you when you pedal the light, 何 start light. Comes on.、Mm. はい。And yeah, in my imagine also if we want we need, because if it's dark, we want to see the, in front of me what happened there. So I have to pedal to start light. 一つは自転車を漕がないと電気がつかないということを前にちょっとイメージしたことが、まあまあそれも同じようなことでちょっと、意味で、思いついたことなんですけど、要はじゃあ仏性を働かせるには、何をしないといけないかって言ったら、やっぱりその動く、あの、修行するということが必要だと。
仏性を私仏になるためには修行が必要、どっかで書いてあった、仏はすなわち修行であるということです。仏になるためには修行しないといけない、そのままでは仏じゃない。じゃあなんで、修行しな、あ、なんでじゃなくて何を修行するのかっていうと、八大人格じゃないですけど仏の、真似をしないといけない。八正道、もちろん毎日毎日八正道もう言葉で読んでそれをいつも意識して実践していってももちろん仏になれると。沢木老師、一番簡単なのは仏の真似をして座禅をすればもう即仏と言っていますね。だから本尊様があそこで、座っておられますけれど座禅、本尊さんと同じように私たちは本尊さんと同じ向きでいつも本堂ではこう座禅をしてます。もうそれだけで私たち仏であると、まあ、沢木老師は一番手っ取り早く仏になれるのはそうだと、まあ、もちろんその座禅の中身にももちろんいろいろありますありますけれど、まずは黙って座る、何もしないで座るということを言われて、ただ私たち、座ってばかりはいられない。なぜ生身の体で生きているもんですから、時にはお腹が空きます。ご飯食べないといけない、まあ、最低1日1回は食べないといけない、もし生きていくんであれば最低1日1回、まあだいたい今は2回ですけど、春になると1日3回私食べないといけない。じゃあ食べるためにはまずは食べるという行為をしないといけない。でも食べる行為をするには食べるものがないといけない。じゃあ料理しないといけない、転造しないといけない。そしてまあ安泰寺の生活ではまあすごく分かりやすい。じゃあ転造で、キッチンで料理するにはどうするか。私たち買い物に行きませんから、行ってます、行けないで、まあお金もない、お金がないと、あ、じゃあ宅発行きましょうかと、春宅発に行く。そして宅発では十分じゃない、そしたら野菜を作りましょう、お米を作りましょう。そうするとじゃあ野菜を、料理する野菜を準備するためには私たち田んぼ畑で働く。じゃあただやみくもに働けばいいかといってはそうではない。ちゃんと、例えばラディッシュが育つ時期に種まきをして、そして、水をやったり、あ、まあ水はそんなに今はそうでもないけど肥料をやったり、追肥をしたりしないといけない。そうして初めてラディッシュができて、キッチンで料理ができる。ということで私たち座ってばかりいてもお腹が満たされませんので、やらないといけない。私たちの生きていくすべてが修行であるっていうのはそういうところも考えられると思います。全てが修行です。じゃあ座禅は座禅、じゃあ転造は転造というふうに道元禅師は分けては考えられませんでした。道元禅師の修行観は全て自分の生きている毎日の小さなことが全て修行であると。だからちょっとかなりストイックにも思えますけど、道元禅師は歯の磨き方も正法眼蔵に書いてます。どうやって顔を洗うかで、トイレにもどうやって入ってどういうふうにうんちをするか、まあうんちをの仕方は書いてないか、どうやってお尻を拭くかとか、そういうすごい細かいことまで決めた。それは仏の行為だからという解釈で道元禅師は書かれたと思いますね。仏の行為、私たちは仏ですから、仏が仏が
あのその辺にうんちをつけたり、あの拭いた紙もその辺に投げといたり、するようなことはしない、仏としての品性で、一つ一つ、行為をする。だから食べる時もそうですね、仏の行為、座禅と同じです。だから、食べる時は食べるだけ、まあ、沢木老師も、ここにも書いてある、食べる時には食べることだけということは座禅と同じ。要は座禅の時も覚えを手放しなさいって言われてる。食べる時もなんか他のことを考えて食べていたのでは、まあ味もわからないしね、あの、普通の世俗の人たちがよく感想するのはなんか黙って食べるの、あのすごく味がよくわかるとか、あの、普段何を食べてるのか意識せずに食べてたとかってよく言われますけど、あの一つにはそういうことも効果があるし、もっと深い意味ではあの食べるということになりきって食べる、そういうこと考えすらも、手放して、とにかく、食べる、生きるために食べる、食べるために食べる、究極はという嗜肝多座、嗜肝飯食い、嗜肝サム、嗜肝天祖というふうに、ここでも沢木老師は書かれています、ということで何をするか、ブツブツ、あ、時々ブツブツの無双の意義が仏ということですね。嗜肝飯食い、嗜肝サム、嗜肝天祖は無双の意義だそうです。その時その時、時々ブツブツ、その時その時の、無双の意義、無双って何だろうと、また漢字を考えた時に、無双の相は、まあ、これはそんなに難しいですけど、無双の相は相、相がない、ない、無双は木と目、木を目で、目で木を見る、そんなようなあれだったかな。で、要は対立してものを見るってことですね。こっち、どう書いたらいいか。こっちに人がいて、こっちにも人がいる。この人とこの人といるんではなくて、これを一つになる。この人がこの人になる、一つの人になる、なんかごめんなさい、なんかうまく表現できないですけど、これは相対立する、要は何かといったら、あの好き嫌い、いい悪い、勝った負けたっていう、こういうのなんて言うんですか、無双、無双、あ、無双じゃなくて、あの英語で、あ、winning and losing、Losing、 負ける、勝つ、あ、 とか好き嫌いとか、二元論、二元論ってなんか、二元論、日本語の難しい言葉で言うと二元論ですけど、二元的なものの見方、何これ、デュアリズム、で物を見ないということですね、だから沢木老師の言葉で逃げたり追ったりしない、 not running away、 not 何、追いかける、 not follow、is not the follow or running away で、好きだから、あ、欲しい欲しいで、嫌いだから、いらないいらないとか、そういうことではないということですね。そうではなく、ただご飯を食べるときは食べる、好きなものでも嫌いなものでも普通に食べる、サムの時も、ああ、なんかもう、あ、これ小学さんのあの、うね立てはとても大変、あの厳しい大変な評判だけど、小学さんのうねを作るときはこうやってすごい、あのディギングしないといけない、すごく重労働です。あ、俺これ嫌いだから、ちょっとこっちの方で違う仕事しようとか、
そういうんじゃなくて、もう今、うねたて、今日はうねたて、お前しろって言われたら、もうとにかくうねたて、シャベルになって、自分がシャベルになる、なって、うねたてをする。自分がうねたてになる、うねたてじゃない、シャベルになるという、言い方を、よく、そのような言い方を聞いていましたが、で、無双の意義。意義というのは、理にかなった動きですね、動作、規律にかなった卑怯動作と、まあ、日本の辞典にはそう書いてありますけれど、意義。それは自分勝手な動きではなくて、まあ、例えば道元禅師、正法眼蔵、洗面の巻のように顔を洗うとか、そういうことが意義ですね。あと嗜観、嗜観という言葉がちょっと癖、いろいろありますけれど、嗜観、嗜観、この前なんか天京さんこの漢字調べてたんですけど、嗜観、私たち嗜観と読みますけど、日本語ではひたすらとも読む、ひたすら、ひたすら、この漢字をひたすらと日本語では読む、まあ嗜観とも読むけど、ひたすらとは何か、一つのことに集中するですね。フォーカス、フォー、ワンシングス、ひたすら、オソ、嗜観、セイム、でそのことだけをするということですね。ひたすら、まあ、要するに自分が今やらないといけないこと、それは人から教えられる、あなた今これしてよ、まあサムみたいに、今日はじゃあ畑ではうねたて、じゃあ今日あなたうねたてって人から言われる時もあるし、もっとちょっとこう広い意味では、例えば天蔵当番をしていると、天蔵当番も安泰寺の天蔵は本当とてもクオリティの高い修行ができると思いますけど、いろんなことやらないといけない、あ電話が鳴った、電話に出なきゃいけない、今揚げ物してるけど電話に出ないといけない、揚げ物が大事か電話が大事か、でも電話も大事、揚げ物も大事、火そのままにしたら油が危ないとなると、じゃあどうするか自分はっていう、火から油を下ろしてとりあえず電話に出ると、例えばボイラーもやらないといけない、そして明日のメニューも考えて明日の準備もしないといけない、すごく忙しい、でやらなきゃいけないことはおのずからいろいろ出てくる、人から言われなくてもおのずからいろいろ出てくる、そのなすべきことを、自分が、で揚げ物中電話が鳴ってる、でももう時間なくて揚げ物しないといけないから、もう電話は放っておこう、いやもちろんこれも究極の選択肢としてはあるんですけど、やっぱり天座の一つの大事な役割ですから、電話を取って、聞く、まあその時に変なピーとか言ったらちょっとがっかりしちゃうんですけど、まあ電話を取るのは天座の、仕事ですので、取捨選択もある時にはあるけれど、できれば取らないといけない、その時にじゃあ自分がどう振る舞うかということを、いつも考えて いないといけない、その時にああもうちょっと疲れたな、まあ疲れたなぐらいはしょうがない、あ次の放送あれしてこれして、今夜もあれしてこれしてとか、いろいろそんな時に考えていたら、とてもじゃないけどここに、揚げ物も電話もうまく運ばない、うまくできない、それでは集中しているとは言えない、その嗜観とは言えない、特に沢木老師の言っ
ているここでは無双の意義ですから、無双の意義、それをちゃんと、目指さないといけない。誰かのところでありましたけど、的はちゃんとした的を持えないといけない。ただやや言ってもんじゃないっていう、ことをね、ことです。で、視観というのはフォーカスですけど、じゃあただ集中してたらいいか、フォーカスしてたらいいか、まあそういうもんでもないですね。時々、まあ、この安泰寺であるのは食事に集中しないといけない、もうとにかく一生懸命食べて、はい、食べて食べて、同調さ箸置いてるけど、なんかずっと食べ続けてる人がいる。それではダメだと。サムでは草取りを命じられて、一生懸命草を取った、一生懸命草取りましたって言ったら、人参も全部なくなっちゃって草を取られてるっていう、状況が起こっている。人参だけじゃない、大根も小松菜もみんな抜いちゃってる。それは草取りじゃないでしょってまた恵光さんに怒られるでしょ。で、まあ、天図でもさっきも言った、まあ、揚げ物もそうですけど、もう時間がない、余裕がなくなってくると、もうなんか料理のことで頭がいっぱい、あ、ボイラー忘れちゃった、で突然ボイラーがプシューとなったことが、多分私最低2回は見ましたから、あそこがちょっと安全弁がちょっと悪くなったのも、そういうのも関係してるかもしれない。まあ劣化もあるんですけどね。なのでボイラーが爆発してしまっては意味がないですね。私が安泰寺に入った時にはよく言われていたのが、掃除の時はただ掃除する、掃除するんですけど、じゃあただ掃除してました、掃除してました、拭いてましたって、私拭いてましたけど、なんかもう人が終わったところまでまた拭いて、吐いて拭いてる人がいる。それでは意味がないんだということを何度も道長さんが言っていたのを、思い出しますけれど、もう一つは集中とともに、もっとその、全体を見渡す、センサーが必要なんじゃないかなというふうに、その安泰寺の生活で感じていますけど、周りを見る、よく最近は空気を読むとかっていうこともね、言われていますけれど、気を使うとか、その気を使うには何が大事かって言ったら、察知する能力が重要だと思います。察知する能力。ちょっと英語で分かる。アテンティブネス。そうですね。で、修行は、ただ安泰寺にいれば、じゃあ修行してますとは言えないので、その安泰寺の中で自分が何をしていくかということが、この仏になるということだと思います。仏イコール修行であると。じゃあ修行とは何かということを、まあ、日々考え、まあ、それぞれが、工夫しながらやっていくのが、やっていかなければならない。多分同じ修行はないだと思います、ね。なので一つには集中と、そして、周りをよく見渡せるその目を持つ、感度を上げていくということが大事なんじゃないかなと今のところ思い、自分もそのように、目指したい、ところです。すいません、ずいぶん長くなりました。That's all on my side、はい、何かご意見、ご質問とあればお願いいたします。まあ、平常心と平常心の話がありましたけれども、ここは平常心という振り仮名が
振ってある？いや、振り仮名は何もないで。ないない、うん、まあ、あのこのシカンタサをどうやって現代語を訳するルールも、まあ、ただ座るという人もいればひたすら座るという人もいる。で、まあ、同じことをそれで表現しようとする場合もあれば、ただ座るというとただぼーっと座っているだけの人がいるから、それじゃ困るから、あえてひたすら座るという表現にこだわっている人がいる、うん、要するにもう命がけで全てをこの一座の座禅に投げ込むという態度こそ、まあ、ひたすらという言葉で表そうというする人がいると思う。だからただ座るんじゃなくてひたすら座るという人がいる。それだとまた藤田一生さんじゃないけれども、ひたすら座るとなんか頑張って座っている、うん、俺がひたすらやってるんだぞという、匂いがまたするから、いやひたすらじゃなくてただ座ると、ただ座るんでいいんだよ、そんなひたすらやってるという余計な言葉しなくていいと。いや本当はどっちかというと、本当はそのまあどっちでもあってどっちでもないという、ただ座るんだけどただぼーっと座っているんじゃないし、全て投げ込むんだけど俺が頑張ってるぞというんじゃなくて、まあ、身をも心も放ち忘れてという。で、この平常心と平常心の場合も、おそらく青山老師が平常心にこだわっているのは、平常心は、まあ、ただ普通の、まあ、そこら辺の凡夫の常識がそのまま仏法だという。腹が減ったら食う、喉渇いたら飲むと。いやそうだけど、それだったら普通の凡夫がやっている、犬畜生がやっていると同じ次元の話になっている。まあ臨済禅師だとかその昔のお坊さんの言葉を見てたら、まさにそうと書いてあるけれども、そのお腹が空いた時にはご飯食べて喫茶喫飯、足挿尿と、あとはトイレ行ってしっこしたりうんこしたりすると、その日常がそのまま悟りだから平常心でいいんだけれども、いや凡夫がやってるのと仏がやってるのと全然違う。だからこそ、まあ今日エコさんが言ったように、歯の磨きしたこと一つ、尻の拭き方一つちゃんとあるわけ、自然にするんだけれども、それを仏の行為としてする。だからおそらくその平常心じゃなくて平常心だという意味合いを込めて、普通のただその平たい平じゃなくて深さのある、それこそ高尚は高平、低尚は低平で、みんな平たく並べるんじゃなくて、その行為その行為はちゃんとあるべき仕方でする。でそれはそうだけれども、それを言うと先のひたすら座ると同じように、なんか俺たちがやっているのはそこら辺の世間の人たちと違うんだ、また特別なものにしてしまうんだと。私たちがいただいているこの物販はその辺でおじさんが食っている天丼と違うんだぞと。で、なんかまた変な匂いがすると、はい、私たちは違う、私たちは違う。だからあえて平常心と言わず平常心とまた言う人もいると思う。どっちが正しいかというのもまたない。平常心と言った時はじゃあ犬畜生とどう違うかということを説明しなくちゃいけないし、平常心にこだわっているとでもこれがそのままもう一切衆生の地平線に降りてこないと本物じゃない、それこそその喫茶喫飯足挿尿というレベルまで降りてこないとダメだし、小学生にも説明できないような平常心でなくちゃは困る。それはただ内部の人だけで、私たちはもう出家者だから戒律にのっとって
真偽にのっとってご飯いただく、これは女法であると、それこそ平等心だというと、ほとんどの人には通用しなくなる。だからそこはいつも気をつけなくちゃいけない。別に平常心でも平常心でもどっちもいいし、ただ座るでもひたすら座るでもいいんだけれども、それで何を言おうとしているのか、そしてまあ言葉はどっちでもいいけれども、相手に何が伝えたいか、それまあ相手まで伝わるかどうかという問題があると思うんですね、うん、はい、ですから別に平常心で全然困らないけれども、それでもいいんだけれども、平常心でも全然構わない、構わないと思いますね。ただ座るでもひたすらでもどっちでもいいけれども、実際に座った時にじゃあいかに座るか、そこをよくよく気をつけないと、自分はただとかひたすらとかそのつもりになってても全然、外れているというか、ちょっとずれている場合があります。Seigandor